東海料金提供、ロッキーとピンキーのモノキリドリル。みんなこんにちは。こんにちは。いや、僕はロッキー。私は妹のピンキー。今日のドリルも楽しみね。そうだね。みんな全問正解目指して頑張ろう。さあ行くよ。数え方クイズ第1問。この数え方は何だろう。絵の数も見てね。ヒントを出すよ。頑張って。正解はこれ。わかったかな。じゃあ次行くよ。第2問。この数え方は何だろう。絵の数も見てね。ヒントを出すよ。頑張って。正解はこれ。みんなわかったかな。わかった人もわからなかった人も。みんなでじゃんけん。